ぐぐぐ。イライラいっぺ。スケートする子供たち。三拍子の曲もコミカルに。踊るように弾くのがポイントでございます。双方、ユニゾン、オクターブ、交互奏。非常に音域の広い範囲をカバーしますが、少しずつ読譜力を身につけることで表現力に応用力も身につきます。まずはドレミの1、ヘ音記号のドをきっちりとゆっくりと覚えましょう。覚えることで曲を読み解く能力、表現力も少しずつきちんと身につきます。まずは、ド音記号のド、ヘ音記号のド、ドの場所をきちんと理解して、ゆっくりと簡単な曲をユニゾン、オクターブで弾いてみる。練習曲が難しいときは、チョウチョウ、ブンブンブン、括弧など簡単な曲をユニゾン、オクターブ奏でゆっくりとドレミの音名で歌いながら弾いてみることがポイントです。読譜に初見力が身につくとどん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 次のステップへと進むことができるんです。できるよ、できるよ。個人の能力やニーズに合わせた的確な指導をしております。拍の長さも楽しく覚える。言葉をつけてしりとりにして覚えたり、子どもたちに難しいことを要求するよりも楽しくリズムを合いの手で覚える。パンダ、アダンゴ、アゴリラ、アラクダ、ダルマ、マツイ、リンゴなどと覚える。単が4つで、せんべい、カステラ、スメタナ、バイエル、などと言葉をつけて覚えるのが効果的です。難しいことを要求するよりも、楽しく合いの手を入れてみたり、ゲーム感覚でソルフェージュも身につけることは大切だと思います。それでは、明日からまた楽しみですんですが、各宿題に、皮膚宿題、忘れてあげては、ぷぷーならないようにお気をつけくださいませ。